背景です。今回は2軍で奮闘中、この育成選手、試合が最有力ですということで、今回は試合化される可能性が高い育成選手、話していこうと思います。ぜひ最後までご覧ください。それでは古市が試合界猛アピール中ということで、今回は育成の古市選手について話していこうと思います。古市選手、支配化される可能性が非常に高くなってきました。まずですね、2軍の方に今いるんですけれども、2軍で素晴らしい活躍をここまで見せてくれているんですね。ここまでの2軍成績の方をまず見ていこうと思います。3試合に出場して打率5割7分1厘4安打0本塁打1打点三振1個フォアボール0個長打率10割出塁率が5割7分1厘 OPS が 1.571 という成績を残しているんですね。まあこの成績を見ても非常にやっぱりバッティングの方で素晴らしい成績を残してくれているというのがわかるかなというふうに思います。打率もね5割を超えていますし、三振もね少ないですし、まあ長打率も10割、そして OPS に関しては 1.571 ということでね、本当に圧倒的な成績を残してくれているんですね。で、古市選手がね、まあ、もちろん成績を残しているっていうこともそうなんですけど、どうしてね、じゃあ支配下最有力と言われているのかというと、やはり今ライオンズ、まあ、キャッチャーっていうところが、まあ、一個チームの課題、まあ、穴となっているポジションでもあるんですね。まずですね、森友哉選手が、まあ、皆さんもご存知の通りオリックスに今シーズンから移籍をしてしまいました。やはり森友哉選手はね、もうライオンズの絶対的な正捕手として、まあ、君臨をしていたんですけれども、まあ、その絶対的な存在となる選手が、まあ、抜けてしまって、で、まあ、そこがね、誰になるのかっていうところは今シーズン以降注目をされている部分なんですね。で、基本的に、まあ、オープン戦ではね、まあ、古賀選手と柘植選手の二人、まあ、一軍でね、基本的にこの二人が多分中心になって、キャッチャーやっていくのかなというふうに思うんですけれども、まあ、この二人はね、まあ、非常に能力も高いし、昨シーズンもね、結構一軍に出ていて、まあ、いいキャッチャーの二人だとは思うんですが、まあ、この二人に柘植選手っていうのが、まあ、まだ出てきていないというところなんですね。まあ、本来であれば岡田選手がやっぱり3番手キャッチャーとして、まあ、一軍に入ってくるのがいいとは思うんですけれども、まあ、まだ岡田選手ちょっとね、怪我でプレーできる状況にもないということで、3番手キャッチャーっていうところがね、今ライオンズの一軍はいません。で、背負手っていうところもね、まあ、柘植選手と古賀選手が争っている、併用した、されているって形なので、まあ、いないんですね。で、まあ、特に3番手キャッチャーのところがやっぱり結構深刻で、まあ、佐藤龍世選手、本来は内野手の選手なんですけれども、まあ、1軍の3番手キャッチャー候補として、2軍で1回マスク被ったりしてるんですね。まあ、そういう内野手の選手がね、ちょっとキャッチャーをやんないといけないという状況になってしまっている。まあ、岡田選手だったりとか、斉藤正人選手、牧野選手っていうところがね、怪我で出場できてなかったりとか、まあ、あと他にもね、ちょっとなかなかやっぱりこう1軍に出てくるような選手がいなかったりとかっていうところで、まあ、結構ね、やっぱりこのキャッチャー事情っていうところが、かなり苦しくなってきています。で、そういったところでね、古市選手はその3番手キャッチャー候補として、やはり1軍にね、呼ばれる可能性も高いかなっていうところで、試合化最有力と言っていいんじゃないかなというふうに思っています。で、やっぱりですね、このバッティングっていうところがね、まあ、非常に古市選手は良くて、まあ、このね、今シーズンもオープン戦、1軍のオープン戦出場して、まあ、ヒット打ったりとかもしててですね、まあ、結構ね、1軍の方でも、まあ、ある程度ね、こう、いいアピールをしているんですね。で、この2軍での成績ってところを見ていくと、まあ、ヒット4本打っているんですけど、そのうち2本が3ベース、で、もう1本が2ベースということで、まあ、4安打のうち2本がね、長打ということで、まあ、非常にね、こうヒットも、まあ、しっかりと長打打てているっていうところがいいかなというふうに思います。まあ、パンチ力っていうところもね、まあ、ある選手なんですよね。まあ、もちろんまだまだね、育成ですし、2年目の選手になりますので、キャッチャーとしての経験とか、まあ、ほとんどない状態ではあるんですけれども、まあ、今後もね、そういった部分は2軍でしっかりとマスクをね、何回も被って、経験をしていって、で、バッティングってところもね、今の成績を、まあ、ちゃんとキープしていけば、間違いなく試合化登録ってところは、まあ、夏まで期間ありますけれども、勝ち取れるかなっていうふうにも覚えますし、その先の1軍出場ってところも、ほとんどね、間違いなくいけるんじゃないかなというふうに思っています。まあ、本当にね、ライオンズやっぱりキャッチャー事情ってところが今苦しい状況の中で、まあ、古市選手が、まあ、なんとかね、そこを救ってくれるように、まあ、古市選手も、まあ、その古賀選手、柘植選手の、まあ、競争併用の中に入っていけるように、ぜひ頑張っていってほしいなというふうにも思いますし、まあ、やっぱりね、育成でね、こう、一軍に出る選手がいるとね、やはりこう、チームの中でも、こう、刺激になったりとか、まあ、チーム全体の底上げってところも図っていけるかなというふうにも思いますので、まあ、そういった部分でも、古市選手にはぜひ、今シーズン頑張って、試合が登録、そして一軍出場、なんならね、もうレギュラー取りってところまで、狙って頑張っていってほしいなというふうに思います。古市選手のバッティングに今後も注目です。今回も最後までご視聴ありがとうございました。他にもライオンズに関する動画アップしているので、ぜひチェックをしてみてください。ツイッターの方も毎日更新をしています。ぜひチェックしてみてください。皆さんの中でこんな動画見たいなどリクエストありましたら、コメント欄の方によろしくお願いします。